皆さんこんにちは、青葉です。伊達政宗の家臣で有名な人物の一人に片倉小十郎景綱がいます。エピソードもかなり豊富な人物ですが、今回は片倉景綱の実像に注目してその生涯を紐解いていきます。ではよろしくお願いします。片倉氏の出自は一説に藤原氏としています。もともと大崎氏に仕え、米沢近辺を領していた道後で、14世伊達胤宗の頃に大崎氏の元を離れて伊達氏に帰属したと言います。片倉景綱は神主の子で知られていますが、実像は少し違いました。景綱の父である片倉景重の初めの妻は八幡宮神職の娘であり、景重はその婿として神職を継ぎ、米沢八幡宮の神主となります。一男一女に恵まれますが、途中で離別となり、景重は神職の地位から離れます。離別の詳細は不明ですが、5歳として本沢の方を迎えます。本沢の方はもともと伊達氏の重臣の一人、鬼庭左月の妻で、一女を設けたものの離縁となり、景重に再婚する形となりました。ちなみにこの一女というのが、後に梵天丸の養育係を務める北のことです。景重が再婚して1557年に誕生したのが片倉景綱です。16世伊達輝宗の頃、景綱の兄である重継が合戦の場でその名を見せています。景綱は次男ということもあり、親族の藤田氏に養われ、番代として伊達氏に奉公するも、藤田氏に実子ができたため実家に戻されます。1575年、伊達輝宗は景綱を勝ち小姓に召し出し、その器量を認め、景綱を嫡子梵天丸付きの家臣とします。その背景で輝宗の外交を担当していた重臣遠藤元信が景綱の将来性を高く評したと言われています。1583年には芦名氏から景綱宛ての書状が送られてきており、伊達氏側の方で輝宗の後継は政宗、外交は片倉景綱が担当の家臣として務めると表明したことがわかる内容となっています。以降、政宗への取り次ぎを依頼する内容の書状は景綱宛てで送られることとなります。政宗が家督を継ぐ頃、景綱に男児が生まれます。この男児を亡き者にしようとして政宗に止められるというのは有名なエピソードですね。この頃景綱は遠藤元信の仕事を引き継ぎ、男尖長州の統括責任者を務めています。1585年、政宗は会津の芦名氏との長年にわたる同盟関係を断絶し、芦名領に侵攻します。侵攻作戦は成功となりませんでしたが、景綱は政宗に従い、調略や外交交渉に力を入れていきます。その後、塩の松の大内貞綱への攻撃に従軍。11月の一鳥橋の戦いでは伊達軍の先鋒として参陣します。敵軍との圧倒的な兵力差があり、伊達軍は苦戦を強いられましたが、敗北はしませんでした。翌年には前年から攻撃していた二本松城が落ち、その戦後処理を任されることになります。二本松仕置きが落ち着くと、二本松城は伊達重実に与えられ、景綱には重実の居城であった忍部軍の大森城を与えられます。これまで政宗の側近として近似していましたが、大森城廃領を機に政宗の元を離れて行動することが多くなります。そのため景綱宛ての政宗書状が多数発給されています。1588年には会津芦名氏に身を寄せていた大内貞綱が先導筋で軍事行動を起こし、景綱と重実はそれに対応。4月には元宮で芦名氏と衝突。これに勝利するものの、
以後足無しと佐竹氏を核とした連合軍が仙道筋に進出し、政宗方についた郡山城を包囲します。花月な重実をはじめとした伊達軍はこれを救援しようとし、1ヶ月以上に及ぶいわゆる郡山合戦が起こります。7月には和議が成立し、郡山を守り抜くことに成功します。翌年に花月なと重実は足名方の拠点である2つの城を攻め、足名氏の分流猪苗代氏に対する内容工作を進めます。6月5日、ついに釣り上げ原で伊達軍と足名軍が衝突します。花月名は伊達勢の第二陣に位置していました。伊達軍が足名軍を打ち破ると、年内には歴代伊達氏最大の勢力図となります。花月名は会津領内5カ所の加増を受けますが、豊臣秀吉にこの会津領侵攻は総武事例違反と教団されます。かねてより伊達家の外交担当の重臣であった花月名は大森城主となってもその役割は変わっておらず、秀吉からの書状の多くは花月名宛に出されてきています。秀吉は北条を攻めるため小田原参陣を促し、政宗は秀吉に服属を決意します。政宗決意の過程で花月名の進言が決め手となったという逸話があります。このことから花月名の参謀、軍事的な役割が発揮されたというお話がありますが、実際に秀吉側との交渉窓口になっていた花月名はいわば当事者であり、参謀軍事的な役割からの進言ではなく、外交官として最終的な判断を政宗に進言しています。政宗は100騎ばかりの少人数で出立しますが、その中にもちろん花月名も加えられました。北条氏が滅び、大牛置きによって会津などを没収されます。この時秀吉は花月名に田村軍5万石を与えようとしますが、花月名は固辞します。1591年、政宗は居城岩出山に移り、花月名も大森城を離れ渡り城に治療会となります。翌年には秀吉の朝鮮出兵の命を受け、政宗に従軍。朝鮮出兵後、政宗が京都に滞在中にも花月名は常に同伴しています。1595年、政宗ともども帰国を許されますが、帰国から1ヶ月後に豊臣秀次謀反疑いによる切腹事件が起こり、政宗もこれに組したと疑いをかけられます。政宗は花月名らを伴って急いで上洛し、弁明に努め、結果的に嫌疑は晴れます。秀吉が没すると豊臣政権内の対立が深まり、1600年には徳川家康が会津の上杉景勝を攻撃する事態になります。政宗は家康に従い、花月名らを率いて上杉領の北の拠点白石城を攻撃、落城させます。花月名は渡りにとどまり、上杉氏との衝突に備えていましたが、上杉氏降伏が定まり、家康は政宗に上洛を命じ、花月名を伴って上洛します。この時政宗は勝った軍の加増とともに江戸に屋敷を与えられますが、花月名にも別途江戸に屋敷が与えられました。1602年、政宗は新たに所領となった勝った軍の要衝である白石城を花月名に与えます。これ以降、白石城は幕末に至るまで堅暮らしの居城となります。それまで花月名が領していた渡りは伊達重実に与えられます。その後、花月名の伊達氏の外交担当者としての役割が少なくなり、新しい事業地の経営に力を入れています。1614年に大阪冬の陣が発生しますが、花月名は病床に伏せていたため出陣はかなわず、代わりに嫡子の重綱が政宗に従軍します。花月名は
この戦は一時は和睦になるが、必ず再戦となると予言しており、予言通り、翌年大阪夏の陣が起こります。1615年の11月14日、片倉景綱は白石にて59歳で逝去されます。現在宮城県白石市には、木造で再建された白石城があり、片倉小十郎景綱公聖徳碑が建っています。その近くにある片倉市の菩提寺、決算寺には、片倉景綱の墓所があります。景綱は生前、自分を埋葬した後、一本の杉を植えてほしいと遺言を残したため、そこに墓標はなく、天高くまっすぐに伸びた一本杉がそびえ立っています。ご視聴ありがとうございました。今後も伊達家を中心とした歴史を伝えていくため発信していきます。ぜひチャンネル登録、そして応援よろしくお願いいたします。ではまた。